こんにちは、翔太郎です。今日はね、ダイソーで買ってきたこちらですね。今日はね、これで遊んでいきます。それで、なんでこれで遊ぶかというと、今日はね、風が強いっていうみたいで、どこにも行けないんですよ。だから今日はこれを買ってきて、これで作ります。では、やっていきましょう。すげえ、これ見てよ。本物みたいだよ、本物。めっちゃすごいじゃん。で、説明はないのか。じゃあ、これを取ればいいっていう。よし、楽しい結構これ。1個目取れました。1個目のやつがこれ全部ですね。面白い。さてやっていきましょう。まあね、剥がすのは簡単なので、多分初心者の人でも簡単に剥がせます。これ鍵みたいな鍵。皆さんこれここですね。これがこれですね。これがこうなんだ。説明書とか入ってないの？うん。だって見てよ、これ。もう入ってないよ。身を見まねで組み立てるってこと？多分大変だね。やめる？やめる？うん、大丈夫。やめるわけにはいきませんよ。見て。もう一つね、ありました。もう一つ。イエーイ。よし。お、これ気持ちいい。あ、後ろに。あるじゃん、組み立て。くそむずいこれ。やっぱり作るのは。めっちゃ難しいじゃん、これ作る。当たってないのかな。ね、ここできました。ここ部分。こことここできました。だから次ここですね、ここ。じゃあね、次はね、これを使っていきます。じゃあね、ちょっと組み立てていきます。こんなかな。信じてよ。ボートができました。リアルですね、本当に。見てください。次はね、このでっかいやつでやっていきます。多分これはここにこうなってますね。今ね、作ってたら完成しました。じゃじゃん。リアルですよね。これと同じです。これとイタリアリアルとバシっていう場所から生まれてきたんですね。はい、見えますか？これすごいでしょ。看板。ゴミがこんなにありました。下にも残っています。これ忘れてる。ペットボタンとこれ残ってるってことは完成じゃないんじゃない？まあでも大丈夫です。後から作るので。ではチャンネルとしかもこれちゃんと撮れてるけどね、大丈夫？チャンネル登録といいねボタンと、面白くなかった人はこれもやってください。マジ？これをやってください。いいな。なかなかそれ言わないからね、普通ね。他にもありますので、それも全部見てください。では、翔太郎チャンネルでお会いしましょう。バイバイ。めっちゃ強いですね、風。めっちゃ強いですね、だって。